一糸乱れぬシンクロダンス、一体感というのがすごくて、個性豊かなきらびやかな衣装、笑顔でこう見てくださるお客さんを見てもとっても楽しい気持ちになります。その華やかな演舞で見る人を魅了するのがよさこいです。2015年に創部した学生よさこいチーム鳥天、大分大学に現在27ある体育系サークルの一つ、いわゆる運動部として公認されているんです。春から秋にかけて九州各地の祭りやコンテストに参加している鳥天、まさに今シーズンのクライマックスを迎えています。初めて見た時になんか自分が考えてたよさこいのイメージと全然違って、もうそこのその感動がやっぱ忘れられなくて、もう自分もやってみたいと思って入りました。よさこい祭りは高知県がお隣徳島県の阿波踊りに負けない何かを作ろうと1954年に始まったもので、鳴子と呼ばれる道具を使いながら踊るのが特徴です。今では全国200カ所以上で開催されているというよさこい祭り、鳥天は過去のコンテストで準大賞に輝くなど、その実力は折り紙付き。そんな鳥天の魅力とは、一つ目は探求心の強さです。ステージで披露する演舞は踊りはもちろん、音源や衣装も全て自分たちでプロデュース。試行錯誤を重ねながら一つのステージを半年以上かけて作り上げる、その探求心こそ鳥天の魅力です。自分はその今まで個人競技だったんですけど、みんなで一緒に頑張って一つのものを最高の形で作り上げるっていうのが素晴らしいものだなと思いました。そして鳥天のもう一つの魅力がとにかく全力で楽しむことです。一番の持ち味が何よりもよさこいを楽しむこと。毎年演舞の中には大分らしいこんな遊び心も取り入れられています。やっぱステージに立つ分、やっぱお客様にその自分がまず楽しまないとお客様を楽しんでもらえないので、自分たちから積極的に楽しいっていうその姿を見せていくことがやっぱ自分たちは大事だと思ってます。ザ青春って感じです。飽くなき探求心と全力で楽しむことをモットーに活動を続ける鳥天、全国にその名を轟かせる日もそう遠くないかもしれません。